分かってるよ、君を知ってるよ、分かってるから大丈夫、心配ないよ、そう言っていつもなだめて収めて、知ったふりしていつも逃げてたの、ごめんね、泣かせたくはなかった、悪者になっちゃうのが怖かった、ごめんね、いい人の壁かぶって、悪者の自分を隠したかったの、知らないよ、私のこと本当は興味ないでしょ、知らずにいつも逃げてたの、ごめんね、心の中に隠した本音たちを知ってるよ、分かってるから大丈夫、心配ないよ、ありがとう。はい、改めまして、神奈川県横浜市から来ましたきなりと言います。今日はね、こんなコロナ禍ですよ、もう絶賛ね、マンボウとかも出ててコロナ禍なのにもかかわらず、こんなたくさんの方が温かく迎え入れてくださって、すごいね、嬉しいです、ありがとうございます。最近私もまあ演者側としてライブすることもとても多いんですけど、自分、まあ、音楽が好きで、私が個人的にこう好きだって言ってるバンドさんだったりとか、シンガーソングライターだとか、ライブ見に行ったりとかするんですけど、なんかこう見に行ってる側だと、なんかこう出てる人が主役だなってこう思っちゃうと思うんですけど、なんかそれでもなんか曲を聴いてて、その曲に対してめちゃめちゃ共感した時とかって、
自分が主役になれると思うんですね、聞いてる皆さんも実際見に来てくださってる方もそうだし、今日ね配信で見てくださってる方もそうだし、音楽ってなんかそういうとこがすごくいいなと思って